誰よりもタンクラスを愛する19年目のベテランが自らの志願でペガゴンのこけら落としに登場。相手は龍の遺伝子を持つ上山龍騎。戦う舞台、そしてそのルールが変わろうとも絶対に変わらない信念を持つ男たちがここにいる。ライト級3分3ラウンド、伊藤貴文 VS 上山龍騎。